今日の作業には久留米市の職員や地域住民のほか、土木協同組合の会員らおよそ200人が集まりました。参加者は5つの班に分かれ、スコップや重機を使って排水路に溜まった土砂などをかき出しました。久留米市は2018年から4年連続で豪雨による水害に見舞われていて、護岸のかさ上げや貯留池の整備などさまざまな対策に取り組んでいます。久留米市は地域の住民らと一緒に今後も防災意識を高めていきたいとしています。